はばかり失礼します。いやーね、レディのトイレ、見てんじゃないわよ。ここに乗っちゃって、用を済ませて、落ち着く。体幹も鍛えてんの。ナイスアイデア。筋トレスタイルの仲間募集中よ。おしっこ踏みたくねえの。上流階級の猫。だから、用を足したら、砂をカキカキっとね。私は綺麗でいたいの。偉いわ私。パーフェクト。こっちもカキカキしましょう。砂かけてない。なわけない。私は綺麗に砂かけましたけど、